はい、ハンドメイドワークスナンバー496レザーです、本日もね、オーダーいただきました作品の完成報告動画となります。はい、本当にね、大変お待たせいたしました。お約束の時間もね、ちょっともう結構ね、過ぎてしまいました。本当にね、お待たせいたしました。はい、ミニマムウォレットと、曲線ミドル風キーケース、こちら2点ね、オーダーいただきました。ありがとうございます。ちょっと1点ずつね、見ていきましょう。はい、こちらのね、ミニマムウォレット、赤い革使っておりますが、これね、うちのスポット商品のイビサっていう革になります。オイル系の革でプルアップする革になります。で、表面の方はちょっとね、ツルッとしてるような手触りで、イメージ的にも、エルバマットっていう革があるんですが、結構ね、うちで出てるんですけど、それの、光沢がある感じの革かなって言ったのが一番いいかな。はい。そういうスポット革、赤しかないんですが、かっこいいんですよ。この他にグリーンとかもそういうね、色味いろいろあるんですけど、すごいかっこいいんですが、オイル革なので接着不良を起こしやすい。ということで、ちょっとね、扱いが難しいなと思って、定番として入れてなかったんですが、それでもね、ちゃんと、プライマーとかね、下地材をつけて、手順を踏めば、こういう折り曲げにもね、コバ割れることなく使えるので、もしかしたら、ちょっと違う色も入れるかもしれません。まだ確定じゃないんですけどね。入れるかもという感じですね。はい。いい表情でしょ?こんな感じね。こうやって光沢が出る。はい。手触りがすごい良い顔ですね。はい。内装の方はね、湘南タッシュのグレーシングベンツブラック。で、全部染色ね。コバとかも染色済みです。で、差し色の方もご指定通り、1、2、3。で、この街か、4箇所。あ、5。はい、こっちね、全部ご指定通りの箇所、差し色入れてあります。で、こちらの方にね、丸刻印。で、こちら通常の、刻印ですね。はい、ご指定通り打っております。一応こんな感じでね、完成しております。で、コマの方、一応いつも通り、くのりとみつろうでの仕上げとなっております。はい。こんな感じね。今ね、こうやって丸っこく膨らんでるんですが、これ使っていくとね、どんどん馴染んでいきますので。はい。意外とね、これ使いやすいです。はい。じゃあもう一個見ていきましょう。はい。曲線ミドル風のキーケースですね。こちらは、ブッテールを使っております。本当にね、コバの仕上がりは多分ね、ブッテールが一番綺麗かなって思います。本当にね、なんだろう。この革でしか出せないかなっていう感じかな。このコバの作りっていうのは。はい。ちょっとね、こんな感じね。内装の方はブッテールの赤。で、ここちょっと傷つけないようにこういうのつけてるんで、発送の時はね、取ってから、お出ししますね。こんな感じね。で、こちらの方にも芯材入れてね、作っております。強度的にもね、すごいタフな作りですね。はい、こちらの方に刻印ですね。本当にね、コバがね、決まりやすいですね。ブッテール、本当にいいかも。はい、以上こんな感じでね、完成いたしました。よいしょ。かわいいでしょ。はい、以上こちら2点、完成いたしましたので、ぜひ動画の方でね、ご確認お願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。